夢では自然体挨拶だってお手の物。現実ではぎこちない二人の恋の物語。はい。なんて答えてそこから沈黙育児なし。何かしゃべらなくちゃ早くしないと目的地。男にならなくちゃ携帯機でもいいですか。急な言葉は笑っちゃったけど同じこと思ってた。嬉しくなって今日もありがとう。もっと知りたいし友達だし電話したいですか。悩んでいたらタイミング逃していた。好きなお菓子も好きな色も聞かせてよタイプも。近づきたいよ理想の人不釣り合いな恋です。どうなるの。目の前にいるのに二人の秘密おかしい。